이 녹음기는 배터리가 다 되어서 움직이지 않는다. このテープレコーダーは電池が切れて動かない。このテープレコーダーは電池が切れて動かない。 이 PC에는 프린터가 연결되어 있습니다. このパソコンにはプリンターが接続されています。このパソコンにはプリンターが接続されています。 이 PC는 발매 이래 순조롭게 매출을 늘려 인기 상품이 되었다. このパソコンは発売以来、順調に売り上げを伸ばし、人気商品になった。このパソコンは発売以来、順調に売り上げを伸ばし、人気商品になった。 이 바나나는 달콤한 향이 나기 때문에 슬슬 먹을 때가 되었습니다. このバナナは甘い香りがするので、そろそろ食べ頃ですよ。このバナナは甘い香りがするので、そろそろ食べ頃ですよ。 이 빵은 판매수를 20개로 한정하고 있어서 바로 팔려버린다. このパンは販売数を20個に限定しているので、すぐに売り切れてしまう。このパンは販売数を20個に限定しているので、すぐに売り切れてしまう。 이 유행은 오랫동안 계속되지 않을 것이다. このブームは長くは続かないだろう。このブームは長くは続かないだろう。 이 호텔에서 보는 단풍과 산들의 전망은 멋지다. このホテルから見る、もみじや山々の眺めは素晴らしい。このホテルから見る、もみじや山々の眺めは素晴らしい。 이 호텔 객실 요금에는 아침 식사도 포함되어 있다. このホテルの宿泊料金には朝食も含まれている。このホテルの宿泊料金には朝食も含まれている。 이 호텔은 서비스가 좋아서 손님들은 만족하는 것 같다. このホテルはサービスが良いので、お客は満足しているようだ。このホテルはサービスが良いので、お客は満足しているようだ。 이러한 복장이 젊은이들 사이에서 급속히 유행한 최대의 원인은 텔레비전의 보급에 의해서 정보가 동시에 전국에 전해졌기 때문일 것이다. このような服装が若者の間で急速に流行した最大の原因は、テレビの普及によって情報が同時に全国に伝わったからであろう。このような服装が若者の間で急速に流行した最大の原因は、テレビの普及によって情報が同時に全国に伝わったからであろう。 이 레스토랑은 언제나 부모와 자식 동반의 손님으로 혼잡하다. このレストランはいつも親子連れの客で混んでいる。このレストランはいつも親子連れの客で混んでいる。 이 레스토랑은 1년 내내 사람으로 가득 차 있다. このレストランは年中人でいっぱいだ。このレストランは年中人でいっぱいだ。 이 레스토랑은 예약제입니다.
このレストランは予約制です。このレストランは予約制です。이 로봇은 인간이 들어갈 수 없는 가느다란 관에 들어가서 부품을 교환할 수 있습니다. このロボットは人間が入れないような細い管の中に入って部品を交換することができます。このロボットは人間が入れないような細い管の中に入って部品を交換することができます。